It's time to talk. The Talk Show. The Talk Show. The Talk Show.見るラジオ番組ザトークショー。今回エピソード187187ということになりました。お相手は僕トムジーと私も葵でお送りいたします。こんにちは。葵ちゃん元気？はい、元気です。もう200回が見えてきたよ。ねえ、本当にもうちょっとですねえ。今回もリモートでトムジーやしゃべりますんでよろしくお願いします。はい、お願いいたします。そして YouTube 前のあなた、 Yeah, I'm talking about you。 この一本を見るだけじゃなくて、もう今までのねエピソード186本分ありますんでいっぱいありますぜひこの番組のチャンネル登録をしていろんなトークを楽しんでほしいなと思います。そして葵ちゃん、今回のテーマはなんと、はい、ギョギョギョ魚トークですよ。はい、ギョギョギョ、まあ、もちろん食いしん坊の僕たちですから食べる方の魚トークなんですけどもね、はい、まあ、葵ちゃん9月といえばほらサンマとかね、うんうん、鮭、サバ、カレーなどいろいろありますけれども、うん、ね、中でもこのサンマがねここ数年不漁が続いていると。そうですね、いうことで、うん、今年もなんか初値はめちゃくちゃ高かったですね。なんかね、我々の口に入らない感じに、ね、みたいになってきましたね。なってきてますよね、うん、まあ、詳しい原因は分かってないということなんですが、うん、まあ、これだけねちょっと海水温が暑いということでサンマもちょっと涼しいとこ行こうかと、うん、どっかちょっと涼しいとこに行ってんのかもしれませんけどもね。できれば日本の方取ってもらいたいんですけどね。ですけどね。ということは葵ちゃんはサンマ好きなの？うん、あのね、やっぱ焼くサンマさんとかサバは美味しいですよね。あー最高。僕なんかもお刺身でもいただいちゃいますけどもね。そっか、お刺身、ね、美味しい、ね、ごまサバとかありますもんね。あ、ごまサバ、ね、うん、ごまサバもう博多来たらもうこれ食べなね。ね、美味しいけんね。いや、まあ福岡はもう恵まれてますよ、そういった意味でも。本当ですね、お魚豊かな漁場あるし、うん。他に何か好きな魚ありますか？私あの白身魚がやっぱ好きやけん、カレーも好きやし、うん、あとカワハギちゃん好きですね。カワハギちゃん渋いと言ったね。お刺身カワハギちゃん好きが差し入れカワハギとか言いました。でも嬉しいかもしれないです。お刺身で食べるのがやっぱ一番好きかな、カワハギちゃんは。あ、いいね、美味しいね。美味しいですね。いや、僕はこの年になってもう51が見えてきてますけども、はい、やっぱり光物っていうかね、うんうん、青物好きですし、まあでも言われればトロカンパチなんかも好きだし、タコイカも好きだし、昨日なんかタチウオ食べましたけど美味しかったですね。いいですね、うん、美味しそう。というのもですね、なおいちゃん、うん、僕福岡でも浜の方、目の浜で育ったんで、はいはい、結構釣りとか行ってたんです。うんうんうん。だから小アジ釣ってそのまま南蛮漬けお母さんしてくれたりとか。私も大好きです。でしょ、骨までバリバリ食べます。そうそうそう。ねえ、小アジの南蛮漬け最高ですし、黒鯛なんかも釣ってね食べてましたから、やっぱ魚大好きですね。いいですね、美味しいです。あとあれはどう、魚の卵的なものは大丈夫？あ、実はイクラとかがちょっと苦手で、うん、あ、じゃあ僕はいただきます。ぜひそうしてください。食べられるんが明太子だけなんです。あ、明太子食べれば大丈夫ね。明太子食べられればもう博多っぽいよねこれね。あ、明太子僕も大好きですね。じゃあ逆にこう海系のもので言えば海藻とかは食べれる？あ、海藻は大好き。あ、ですか。うん。中でも何か好きなのありますか？あとは、あとは何やろう。あ、今ね、今ね、ディレクターさんが、うん、葵ちゃん、飛び子はってカップで。飛び子好き。飛び子好きや、そういえば。飛び子は大丈夫で、イクラが苦手で珍しいタイプですね、これ。小さいのが好きなんやと思う。なるほどね。海藻はそのワカメとか、うん、何でも好きな感じ？あ、何でも好きですね、うん、結構、うん、大事よね、うん、僕はこの間妻が天草買ってきて、うん、
ところてん作ってくれましたけども、いいですね、うん、こう自分でチュルって出す、そうそうシュポって出す、美味しそう。じゃあここでズバリ問題です。はい、葵ちゃん、ところてんって漢字で書くとどう書きますか？わからんこれね、これね、面白いとよ、これところてん、心が太いって書いてところてんって読む。あ、へー、変換してみて、変換面白いよね。あー、ところてん、あー、いいですね。なんか男の子の名前っぽいよね、しんたくんみたいなねしんたくん、いい名前ですね、しんたくん。うん、でもやっぱ魚もこう海藻類も食べた方がいいよね。あと、うん、生もいいけど乾き物もいいね。あ、いいですね、乾き物もいいですね、うん、美味しいな。ホッケとかね、このこれから季節ね、美味しい。でもやっぱちょっと前にほら、魚とかあったじゃん。ありましたね、うん、魚を食べるとみたいな、うん、でもやっぱで食べた方がいいですよね、魚はね。あ、やっぱりね、なんかお肉も食べたいけど、やっぱりこう魚離れるとなんか体が欲しますよね。お魚食べたいなって、うん、なりますよね、うん、あ、いやでもちょっとサンマは厳しいな。サンマはね、ちょっとね、あの東京にお仕事に行ってたりすると、あの、うん、目黒のサンマ祭りだっけ。あららららら、そうそうそう、ね、そこでね、私もらったことあるんですよ。でも福岡帰るけんどうすれば行っちゃろうってなる時あったんですけど、でもあのお祭りとかもね、すごい楽しかったりとかするからね、不良になるのはちょっと悲しいですね。いや、まさか自分がね、生きてる間にこんなサンマが取れなくなるなんて想像もしなかったですけどね。やっぱ世界はね、だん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 変わってきてるんですね。あおちゃんがそうやって東京行くときにも、今度またサンマさんによろしくお伝えてくださいサンマまあそうやって日本は島国で海に囲まれてますから、うん、まあ、魚ね、あの海、豊かな海の恵みを得ることができるんですが、はい、海外でもまあ最近ね、日本食の寿司は定着してますし、うんうん、寿司以外の、まあ、現地の魚の食文化あると思うけど、あお、はい、ちゃんとか結構海外ね、経験あるんで、いろんな魚食べたことあるんじゃないですか。うん、やっぱり中国にお邪魔するときとかは、あのお昼ご飯をね、食べに行ったりすると、うん、こうやっぱりこう結構風光明媚なところに連れてっていただけたりとかして、ほうほうほう、やっぱこう大きい川が流れてる横にあるレストランとか、その川で釣れましたっていう川魚とか、マジで、うん、よく食べましたよ。あ と, かとカエルとかも。え、カエル、カエルスープ今日魚トークだよそうなんですけど、そこのね、釣れましたって言って川魚の煮物のスープとか、ね、あ、ね、うん、すっごくさっぱりして美味しかったですよ。そう、うん、いや僕ね、正直やっぱり海沿いで育ったんで川魚苦手だな。ヤマメとかもね、なんとなく食べるのは食べるけどね。でも中国のその話を聞いたら、なんとなくイメージするには、なんかナマズかなんか出てきそうな気がするね。あ、でもね、やっぱあのそういう系統の白身さんのお魚が多かったですね。なんかね、そうですか、結構姿にで出てくるものが多くて、そうそうそう、結構あら、こんにちはみたいな感じ で, あ、そう、あ、でものすごい大きかったりするですよね。あの小豚さんですかぐらい の, あの大きさのものやったりとかね、まあ、見た目もインパクトあるし、でもやっぱすごくこう、あのさっぱりと食べられるものが、あの多かった気がする。味はね、うん、なるほどね。僕もあのアメリカ3年過ごしてきましたけども、うん、あの鮭のムニエルとかね、鮭よく食べましたし、あとシーバスね、スズキ、あああいうのを、まあ、シーバス釣りに行ってそれを食べたり、まあ、ムニエルとかよくしましたけどね。でもやっぱりなかなかその当時はまだこう内陸部のアメリカの方は、あの生の魚を食べる習慣がなくてね。あ、そうでしょうね、うん、だからたまに日本料理店でお寿司食べたくなって食べに行ったりしてましたけどもね、うん、でもさ、やっぱ葵ちゃんね、今ちょっとどこにも行けない、海外どこにも行けない状態だけど、うん、早く海外にも行っていろんなお魚食べてみたいね。本当ですね。いや、うん、今年はいろんなところに実は行く予定がね、たくさん入っていたので、うん、もうちょっとね、残念なんですけど ね、うん、ね、前回もちょっと話しましたけども、もうちょっとの我慢です。もうちょっと我慢して、ね、次はね、
フェイスフェイスでこの番組もねお送りできればなと思っております。みんなで頑張りましょう。というわけで、はい、今日は魚トークギョギョギョってしてきましたけれども最後にお知らせです。はい、前回もね葵ちゃんの方からお知らせしてもらいましたけども、9月25日です金曜日夜8時からはなんとここ YouTube で生配信やっちゃいます。その名もザ・トークショーライブストリーム1回目です。はい、記念すべき1回目ですよ葵ちゃん。ね、頑張ろう。ね、頑張りましょうね。このザ・トークショーライブストリームは通常の収録スタイルの番組ではなく生配信です。ここ福岡から全国の全世界の YouTube の前の皆さんと僕たちが同じ時間をゆっくり楽しめるような配信にできたらと思っております。ぜひ参加してみてください。はい、いたします。このチャンネルを登録して、そして友達にもこんなチャンネルあるバイト教えていただいて、はい、9月25日午後8時金曜日フライデーナイト、うん、お会いしたいなと思います。はい、いや迫ってきましたんでね、925、うん、はい、初めての生配信。そうですね。どんなトラブルがどんなハプニングが、初めてやけ皆さんね、ね、勘弁してください。ください。ということで、最初からもう謝りの。謝った。ね、というわけで、今日は2人で好きなお魚トークお届けしました。はい、ここまでのお相手は僕ともじいと。手島葵でした。じゃあ次回まで、See you! バイバイ。この番組は俊介フィルムの提供でお送りいたしました。